か。よいしょ。フィールドパビリオン。兵庫県では地域の人が発信する来て、見て、学べる体験スポットを兵庫フィールドパビリオンと名付け、2025年の大阪・関西万博に向けて続々とパビリオンを開設中。このコーナーではフィールドパビリオンをフィーパビという愛称で呼び、リポーターが体験リポートします。今回のフィーパビは地元高校生と一緒にあいおいペーロン体験。さて、あいおい市はこちら、あいおいペーロン会館にやってきました。今回あいおいペーロンの体験ということなんですけど、そのペーロンっていうのは何なんでしょうね。すいません、こんにちは。案内してくれるのはあいおいペーロン協会のヤハリさん。そもそものそのペーロンが何かというのがちょっとわからないんですが、はい、そこで見せてくれたのは、はい、こちらがペーロン船となっております。ペーロン船、はい、この船ですか。これがペーロンっていうんですか。はい、ペーロン船です。ペーロンとは長さおよそ13メートルあるこの大きな船のこと。毎年5月にはこのペーロンに乗って速さを競い合う祭りが開催されます。そんなペーロンをいろんな人にもっと知ってもらおうと、ペーロン会館を見学したり、歴史を学んだり、乗船して海に出られるのが今回のフィーパビ体験プログラムなんです。これをこう漕ぐんですか。はい、総勢ですね、32人乗ります。ただ今回あいおいペーロンの体験ということなんですけど、はい、一人で行けますか。一人じゃ無理ですね。無理ですね、はい、そこで、あ、来た、あら、あいおい産業高等学校から来ました生徒会を中心とした愉快なメンバーたちです。愉快なメンバーたちが来てくれたんですか。今回助っ人として登場してくれたのはあいおい産業高校の皆さん。実はこの学校、地元に密着した人材を育てようと普段から地域課題をテーマにした授業を展開。その一つとして毎年ペーロンに乗る海上運動会を開催しています。やっぱ一つの船をみんなで一緒になって漕ぐっていうのがすごい達成感があって好きです。両親のがペーロンやってたっていう影響もあって、はい、その小学1年生から乗ってました。へー、ペーロンっていうのはこの辺りの方にはもう密着したものなんですか。やっぱり、まあいおいの、まあ、一つの伝統行事として、まあ、僕たちあいおい市民からしたらとても誇りに思っている競技であります。ですか。素晴らしいです、ね、そもそもね、そのなんであいおいでこのペーロンっていうのがあるんですか。ここでペーロンクイズ第1問です。仕込んでましたね。そんなもの思ってたんですか。はい、じゃじゃん。ペーロンってなぜペーロンというでしょうか。そこですよね。ペーロン、ペロン、なんかペロン、なんか、ね、音かな。もともとですね、パイロンっていうのが中国から、伝わってきました。パイロン、パイロン、はい、白竜と書いてパイロン、はいはい、そこからどんどんなまっていってパイロン、パイロン、パイロン、ペロンみたいな感じで結構無理やってるね。もともと中国から伝来してきたペーロン。ここからは紙芝居で歴史を学びます。これはですね、時代として紀元前300年、約2320年、故事に屈原という方が、はいはい、この人が国の行く末を案じて、ベキラ公というところに身を投じたことに始まります。人々が屈原を助けようとパイロンですねという小舟を漕ぎ出して、屈原が魚に食べられないように貝で水面を叩き魚を追い払うということを行ったそうです。江戸時代にペーロンは日本で唯一開国していた長崎に伝来し、その後あいおいに伝わったと言われています。
ここで田口さんにペーロンクイズ第2問です。食いに来ますね。はい。相生にペーロンが伝わって何年でしょう。なるほど。40、50、60とか。ファイナルアンサー。うわー。ファイナルアンサー。正解は。はい。101年です。101年も前に。造船業が盛んだった相生には長崎出身の技術者が大勢働いていて、その人々が故郷のペーロンを懐かしみ、造船所の海上運動会として発展させたと言われています。その後市民の祭りとして受け継がれ、地域で今もなお愛され続けているんです。20人30人で乗るわけじゃないですか、はい、それをこうパッと乗ってどうやって合わせていくもんなんですかね。はい、ドンデンチャンのリズムで、みんなで息を合わせて漕ぐという形になります。ペーロンには漕ぎ手が28人、指示を出す船長、操縦する舵取り、そして太鼓とドラの合わせて32人が乗ります。こんな大きいものを船に乗せてるんですか。はい、これでドンデンチャンっていうリズムをこの2つで刻んで、ここが来ると、その漕いでる皆さんが狂ってくるわけですもんね。そうです。だからだいぶ重要な役割ですよね。はい。それでは、いよいよペーロン乗船体験です。左側の方は、右手が上です。右手が上です。右手が上に行きます。はい、で、前から後ろに、前から後ろにっていう感じですね。前から後ろに思いっきり突き刺す。突き刺す。はい。自分の手が水面より下に行くような感じで、はい、ドンの時にドン。ドン。はい。デン。デン。ジャン。ジャン。はい。ドン。デン。ジャン。そうそうそう。結構早い。ドン。デン。ジャン。おお。田口さんと助っ人高校生との息はぴったり合って前に進むでしょうか。ドンデンジャン、ドンデンジャン、ドンデンジャン、ドンデン。おーすごい、めちゃ楽ちんになった。ドンデンジャン、スイスイいってる。デンジャン、気持ちいい。ドンデンジャン、結構早くない。気持ちいいですね。気持ちいいんですよ。すごい息合わせたらめっちゃすごく進むとこがめっちゃ楽しいです。確かになんか今みんな息合ってるなっていうのを感じる瞬間がありますね。それがね、やっぱ連帯感とかね、そういうチームワークにもつながってきますんでね。よし、いいぞ。ペースを上げていきましょうか。これ以上に。さあ、うりゃ。乗船しているとこんな見どころも。この中にね、はい、屋根が見えるのが天白山。建物みたいな。そうです、ここの安全司る神さん。山裾に見えるのは海の守り神ペーロンの神様が鎮座する天白神社。こんな風に海の上からの景色が楽しめるのもペーロンの魅力。まあ、これからずっとペーロンっていうのを、まあ、どんどんいろんなところに知ってもらって、200年300年って長い年月かけて、まあ、どんどんいろんな全国に伝わるような競技にしていってほしいと僕は思ってます。めちゃくちゃ嬉しいこと言ってますよ。めちゃめちゃありがたいこと言ってますね。はい、若い子がそういう意気込みでやってくれることがすごくありがたいかなと思います。さて、こんな風に皆さんもさまざまな体験が楽しめる兵庫フィールドパビリオンは県内各地で展開中です。まだ準備中のフィーパビもありますので、ご確認の上お出かけください。
また県ではこれからも地域の皆さんと一緒にフィーパビを増やしていこうと体験プログラムを募集中です。詳しくはホームページをご覧ください。お盆を過ぎたというのにまだまだ暑い日が続きますね。こういう日は精をつけたい。あ、こんなお店がある。皆さんご存知ですか？兵庫県連携協定店兵庫五国ワールド神戸三宮横丁、阪急神戸三宮駅からすぐのところにあるんですよ。兵庫にはさまざまな美味しい食材や食文化がいっぱい。それを存分に楽しめるのがこちらのお店なんです。現在県ではこれも兵庫、兵庫うまいもんコレクションを開催していて、県産食材の認知度アップと販売の経路を拡大するため、季節ごとに兵庫五国から選定した県産食材を使った料理が楽しめるフェアをこの兵庫五国ワールドで行っているんです。面白いですね。いろんなお店が。兵庫県内の食やグルメを楽しんでいただくために横丁風に仕上げております。店内に入っただけでテンションが上がるんですけども、はい、それでは何をいただきましょうか。おすすめがですね、兵庫うまいもんコレクションの、はい、兵庫の夏を食らうということで、ということで夏限定のメニューからいただくことに。まずは来ました。お待たせいたしました。わー、晩秋百日鶏の塩だれレモンです。さっぱりとしてジューシーな味わいになっております。身の弾力が、弾力あるんですけど柔らかい。さっぱりレモンが効いてて、そうですね、あ、美味しいです。これはちょっとこう行きたいんですけど。そうです。こちらには60を超える酒蔵の銘酒が勢ぞろい。その中から人気のお酒を選んでもらいました。いいですね、いいですね。ここでついでいただける日本酒よいしょというものをしておりまして。日本酒よいしょ、銘酒ついだんで、よいしょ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 、銘酒ついだ。あ、夏といえばハモ。こちらも期間限定の県産ハモすきしゃぶ鍋です。ほら、キュッと身が締まって、弾力もありの柔らかい身とで、お出汁がいい、身が新鮮。ハモが来たら夏が来たっていう感じなんですよね。はい、どんどん行こう、どんどん行こう。さあ、次は田島の食材、かすみホタルイカ沖漬けです。日本酒にもぴったり。進むわ、これ。本当に新鮮な状態で加工しはったやなっていうのが分かるぐらい、この内臓までもが美味しい。考えたら兵庫県って広いですよね。広いです。瀬戸内海の方と日本海なんですから。ちょっと一瞬忘れてましたよ。そうですよ。そして内陸部の丹波にはこんな食材が。笹山の枝豆、小石芽という新鮮な枝豆を直送しておりまして。早生の枝豆ね。はい。早い時期にいただける枝豆ということで。枝豆感がやっぱ濃いですね。そうですね。結構栗のような食感だったりとかが結構特徴的ですね。硬さもベスト状態。うわ、これ止まらんわ。紫さんまだ食べます。ラストはぼっかけ。牛すじとこんにゃくを豆腐と一緒に甘辛く煮込んでいます。和洋旬でるわ。豆腐にこれすごいですね。憎いですね。ぼっかけを使ったメニューも、ぼっかけ焼きそばだったり、ぼっかけお好み焼きだったりとかいろいろございます。だからいわゆるぼっかけ何でも合うから。そうですね。
兵庫五穀の食材を使ったメニューは150種類以上。ブランド食材からソウルフードまで、兵庫のうまいもんが大集合しています。五穀最高。さて、兵庫県にはまだまだ美味しいものがあります。ということで、やってまいりましたのは食の宝庫、淡路島。どんな美味しいものに出会えるんでしょうね。まずは淡路市の岩屋漁港にやってきました。さあ、こちらの漁港では何が上がってくるんですか。まあ、シラス漁が一番主ですね。私、シラスは常備してるぐらい、それも淡路島のお世話になってます。いや、お世話になってます。嬉しいな。ここで水揚げされるシラスの特徴は、やっぱり潮流が早くて油の乗りも良くて、やっぱり日本一だと思います、岩屋の魚は。言い切りました、はい、私ね、いつも食べてるんですって言いましたけど、はい、シラスって誰なんですか。イワシの稚魚ですね。もう一番おすすめの食べ方っていうのは、釜揚げされたシラスが僕は一番好きですね、はい、何もトッピングなし。トッピングなしでそのままの味が一番好きですね。そんな話をしていると、シラス漁の船が港に帰ってきました。カゴいっぱいに入っているのがシラスです。すごい。こうしてね、プロの仲買さんが手に取って値段を書いて、それぞれで高値が落札される。シラスは鮮度が落ちるのが早いので、落札したらすぐに加工場へ運んで釜揚げや天日干しにします。いただいてもいいですか。はい、釜揚げの釜揚げシラスですね。いただきます。なんでこんなに美味しいんやろう。作ってできる味じゃない。ないですね。ああ、やっぱりこのままが一番やわ。はい、いただきました。おいしい。そして淡路島でもう一箇所、迫田さんですね。はい、そうです。よろしくお願いします。お願いします。稲、そうですね、米。米、はい、今作ってますね。もです。はい、も、はい、米を作ってます。米と他に玉ねぎを作ってます。はぁ、はい、玉ねぎです。南淡路市の玉ねぎ農園ニコニコファーム代表の迫田さんに、淡路島が玉ねぎの一大産地になった理由の一つを教えてもらいました。玉ねぎを作った後に米を植わってるんですよ、実は。だからここは6月の中旬ぐらいまで玉ねぎが植わってました。9月とか10月ぐらいに稲刈りが終わって、そこから玉ねぎを植える準備が始まって、はい、淡路島全体がそういう形になってます。ほんまに知らんかった。はい、同じところでずっと同じ作物を作ってると、はい、何年も経つと病気になってしまったりとかっていう連作障害というんですけど、はい、それが生まれないようにするのが実はこのお米を作るっていう、一回リセットされるので起こらない。ニコニコファームの玉ねぎは有機肥料や栽培法に独自の工夫をして、みつたまというブランドで出荷しています。この時期のおすすめの食べ方が、日持ちするからやっぱ辛みがあるので、スライスには向かないので、ステーキにしてもらったり、もうレンチンしたりとか、もうこれだけをレンチン1個丸ごとレンチンしたやつとかめちゃくちゃ美味しいんですよ。で、火を入れるのはやっぱおすすめしてます。切り込みを入れ、バターを乗せてレンジでおよそ7分加熱、醤油をかければ出来上がり。超簡単。あ、お前ですか、よかった。バターと醤油って一見濃そうな感じしますけども、はい、完全に引き立ててますね。あ、ありがとうございます。玉ねぎの味を。うわ、美味しいです。あ、よかった、ありがとうございます。中の方が熱いのになんで中食べようとするんやろな。中が一番甘いんですよ、実は。玉ねぎって食べてるところって葉っぱなんですよ。で、一番最初にできた葉っぱなんですよ、真ん中は。なるほど。だから甘いですよ。
今日初めて知ることだけ。いや、兵庫県はうまいもんの宝庫ですね。ぜひ皆さんもお店で、そして産地でこの県産の食を味わっていただきたいと思います。兵庫うまいもんコレクション要チェックです。三田市にある県立人と自然の博物館では、来年の1月8日まで企画展妖怪と自然の博物展を開催しています。この催しでは動物や植物、地質、自然災害などの標本、資料を展示、それらが妖怪、怪異として語られる様々な事例や背景をパネルで紹介して、伝統的に地域で語られてきた妖怪を自然環境の視点から見つめ直します。また会期中にはオープンセミナー、一泊探検隊、一泊の妖怪探しや一般セミナー、文化遺産学入門、言い伝えが息づく地域づくりなどが開催されます。ぜひ妖怪と自然の魅力に触れてみてください。詳しくは妖怪と自然の博物展で検索してください。令和5年度兵庫県職員高卒程度採用試験のお知らせです。今回募集する職種、採用予定人員はご覧の通り。今年度の採用試験は、事務系職種の作文試験と技術系職種の論文試験を廃止しました。受験資格は2002年4月2日から2006年4月1日までに生まれた人。受付期間は今月31日木曜日まで。筆記試験は9月24日日曜日。面接試験は10月23日から31日を予定しています。インターネット、スマートフォン、郵送からの申し込みが可能です。詳しくは兵庫県高卒程度採用試験で検索してください。以上、兵庫県からのお知らせでした。今週のプレゼントは、淡路島フルーツ玉ねぎスープ30食入りを7人の方に。甘くなるように工夫した栽培方法でできたフルーツ玉ねぎを使ったスープで、お湯で溶くだけですぐに飲めるんです。またコクが深いので、チャーハンやカレーの調味料としても利用できます。ご応募はハガキ、ファックス、番組ホームページ、そして番組公式 SNS から。締め切りは8月30日水曜必着。当選者の発表は商品の発送をもって返させていただきます。たくさんのご応募お待ちしています。